発車します。ご乗車ありがとうございます。この車は青柳新道経由玉川上水駅南口行きです。バスご利用の際は小銭か箸も通貨をご用意ください。途中お降りの方は舞台でお知らせ願います。次は曙町パークアベニュー曙町パークアベニューでございます。地域の方の健康増進が私たちの願いです。スイミングスクールとフィットネスジムのスポーツイントライは日産通り新街道バス停下車村山幼稚園隣です。アパートマンションのお部屋探しのイージーアネスト該当選択へは砂川3番バス停へお越しください。お客様にお願いいたします。事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかける場合があります。お聞きの方はつり革設輪をお使わりください。車内での飲食はご遠慮ください。
面には参りませんのでご注意ください。次は泉町住宅モノレール本社前でございます。次、止まります。ドアが開くまで席に座ったままお待ちください。
あ、そう。飯田駅前行きは昭島駅からもご利用いただけます。